こんにちは。今日から始める安心着物、着物楽庵こだまです。今日は本塩沢の尺一寸の生地というのを、織っていただいたので、一応タイトル的には、安心着物ということでお話しましたけど、まあ、こちら男性のものでも十分、作れるというもので、まあ、今までは、尺五分というキングサイズと通称キングサイズと呼ばれるものはよく作られてたんですけど、まあ、今回初めて、本塩を作られてる星野さんが、尺一寸の生地幅のものというのを作ってくれたので、でうちでもそれを入手しましたので、せっかくだったら皆様にもご覧いただきたいというふうに思って動画を撮らさせていただいております。でちょっと角度、画像を動かしますと、まあ、こうしたいわゆる本塩沢の彰子ですね。こちらに、まあ、織屋さんの星野さんというネーミングが、ついてると思うんですけど、基本本塩沢の場合はこうした、彰子がつくことになります。で今お話したように、まあ、こちらに尺差しを当ててみると、ちょうどこちらが一尺なんで、尺一寸強ですね。実際は尺一寸五輪ぐらい、こんな感じで尺一寸五輪ぐらいある感じです。で塩沢のまあ一つ特徴が、まあ、こういうサラサラした風合いなんですけど、実際にこちらを、テキスタイルルーペで拡大してみていただくと、その脂肪というかがよく見て取れると思うんですけど、実際これが生地の拡大した状況なんですけど、糸が非常にこうチリチリっと、なってるのが分かると思うんですけど、まあこれが本塩沢の特徴ですね。でもう一度角度を動かします。まあ、こちらのものは今お話したように、その本塩沢のものなんて非常にこう、今お話したようにシャリシャリした特徴があって、で最近近年はこの脂肪というのはどうやって出すかというと、基本的に、右寄りと左寄りの糸を絡めて、で、湯もみといってですね、糸の段階でお湯に入れて、揉むことによって、糸が縮みますね。それでこう脂肪が出てくるんですね。で、基本的にこちらそうした作り方をするものが正式なんですけど、近年は機械捻糸といってですね、機械で、この脂肪の雰囲気を出すものがあって、湯もみをせずに、脂肪が出るものがあるんですけれども、まあ、それのちょっとデメリットとしては、実際にこう本塩沢と触っていただくと、その脂肪の感じが全然違いますし、実際水に濡れると、今お話した、機械捻糸の糸というのは、非常にこう水で縮んでしまいます。ですので以前、まあ、うちの仕立てをしていただいてた仕立て屋さんが、
踊りの、坂東流の、師範の方だったんですけど、まあ、そちらの方が、先代の、坂東泰助さんですか、坂東光五郎か、が亡くなった時にちょうどあれが8月ぐらいだったんですね。で、まあ、お通夜に、行かれて帰りにこう夕立に会ったということで、でその時に正直言って、時間があまりなかったので機械年始のものを、慌てて、まあ、一重のものを作ってお召しいただいたんですけども、雨が当たったら本当にこう要は夕立に当たったように雨だれ状にこう斜めに、詰まってしまって、非常にこうびっくりしたということがあったということがあるんですけど、まあそうした場合も基本的には、もう一度解いて反物状に戻して、幅出しすれば、まあ、その、縮んだ部分は治るんですけれども、基本的に、湯もみをした、まあ、こうした、本塩座の場合は基本的に、まあ、そういうような縮み方っていうのは基本的にしないです。ただやはりとは言っても糸でこういう、脂肪を出してますので完全にこう水に濡らしてしまうと、ちょっとこう詰まって硬くなるっていう特徴があるので、基本的に、洗える正剣の着物として使うことはちょっとできないなという素材なんですけど、やはりこのサラサラとした塩座のこの、特徴っていうのは非常にこう、まあ、触っていても、サラッとして気持ちがいいもんですね。ですのでよくこう一重で、まあ、お召しになる方が、多いんですけど、まあ、昔のおしゃれな方は実はこれをあえて裏付きにして、4月とか、まあ、そういった端境期に、お召しになると、シャリッとした風合いと、合わせシャリッとした風合いの合わせとして着ることができるということで、まあ、そういうようなおしゃれとしてのお召し方っていうのもあったそうです。で、なかなかこのね、まあ、塩沢の尺一寸っていうのは、まあ、今回、試しで2段、折っていただいたものの、1端を私が入手しましたので世の中的にはまだ出てないものなんですけど、まあ、非常に生地幅も広いですし、まあ、こうした蚊がすりですねのものですと、まあ、男性女性、関係なく年代も関係なく長く着られるので、まあ、非常にこう、いい着物になるんではないかなというふうに思います。で先ほどお話した塩沢のそういう水でこうちょっと硬くなるのを防ぐためにということで、よく塩沢に、まあ、パールトーンのような撥水加工をされる方がいるんですけど、基本的にやっぱりそういう撥水加工をするとちょっとこう風合いがねっとりしたというかちょっと油っぽいようなちょっとトロッとしたような風合いになってしまうので、本来のこの塩沢のサラサラっとした、風合いが楽しめなくなってしまいますので、まあ、うちではあまり、本塩沢のもので、撥水加工をすることはお勧めしてないです。で基本的に先ほどお話した機械年始の、まあ、お手頃な、塩沢の場合は、撥水加工をしないと本当にこう水で縮んでしまうので、まあ、そうしたものの場合は撥水加工をすることをお勧めしますけど、基本的には本塩沢の場合はそういう撥水加工はしない方が本来のこの、塩沢本来の風合いっていうのは楽しんでいただけるというふうに思いまして、お客様にはそういうふうに説明をさせていただいております。ということで、本日は、まあ、こうした、尺一寸の幅広の男性でも十分雪が取れる、塩沢紬というのを塩沢お召しですねというのを、旗屋の星野さんが作ってくれたので、今回それをちょっと入手しましたので、動画に撮らさせていただきました。ということで
本日も以上ありがとうございました。